何の音？ああ、岩だー、岩だー。16度、適温だ。どこに引っ掛けた？浅くて流れ緩いとこにいるわ。もう流れの速いとこにはいない感じだな。何の音？木が折れたような音だよね。ああ、岩だー、岩だー。ね、ここでも
これはウグイじゃねえか。やっぱりあんたかい。あら、なんだこれ、そこでちっちゃいの釣れたよ。いや、イワナだわ。ああ、イワナだ。面白いかなと思ったけど、イワナだわ。イワナだわ、イワナ。さっきからこのちっちゃいのが追っかけてたんだな。さっきもこれぐらいのバラしたんだよな。よし、やっと出た。すごい秘境感だね。